スマホは床に置いて足を伸ばして座りましょう。つま先は真上向けていただいて、足の長さチェックします。くるぶし、足先合わせて、これぐらいだなと覚えておいてください。1回で足が伸びるのがわかるので期待しててください。まずはウォーミングアップで開脚していきましょう。開けるとこまで開脚して、ゆっくり前に倒れる。無理しなくて大丈夫です。内ももがね、痛気持ちいいぐらいで伸びてるぐらいまでで OK です。これ理想はおでこが床について開脚が120度以上開くことなんですが、最低でも90度開いて肘が床につくぐらいまでいってほしいです。これもねビフォーアフター変化出ますので楽しみにしててください。無理ない範囲で呼吸止めないようにやっていきましょう。よし OK。 そしたら次このあぐらみたいな状態にして右足を左こっちに持ってきます。でこの右足をお腹にぐーっとつけます。右のお尻伸びる感覚あれば OK です。伸びますか？呼吸止めないようにして肩力入らないようにしてください。この体勢できない方は右足この辺でもいいです。右のお尻が伸びてればそれで OK です。頑張れる方は右足をお腹にしっかりつけてピンと背筋伸ばすとより伸びてきます。肩は力入れすぎないで呼吸止めないようにしましょう。OK。そしたら次はこの右足を両手でこんな感じで持ち上げます。このまま左右に揺らしていきます。持てる人はねこうやって肘に引っ掛けてもいいですが、硬い人はこれぐらいの位置でこうやって揺らすだけでも OK です。なるべくね股関節を大きく揺らす。持ち上げれる人はなるべく高くまでこうやって持ち上げて揺らすといいと思います。ただね肩腰痛い方は無理しないでください。股関節をねゆるーく揺らしてます。呼吸止めないようにしましょう。 OK。 そしたら次はこのあぐらの状態から右足をちょっと前に出す。この状態で体真正面に倒していきます。右のお尻伸びれば OK です。どうですか？伸びますか？これもね理想はおでこが床につくことなんですが、僕もまだつかないです。皆さんどうですか？最低でもね肘が床につくぐらいまではいってほしいです。お尻この裏もも外ももあたり伸びてれば OK です。呼吸止めないようにしてちょっとずつ前に進めると良いと思います。肩も力抜いてちょっとずつ前に進む。 OK。 そしたら次は右足を伸ばしましょう。こんな感じです。でこのまま右足の方に向かって体を倒すと裏もも膝の裏伸びてくると思います。余裕がある人だけ手でつま先掴みましょう。さらにね欲を言えばこのかかとをね向こうにぐーっと突き出すイメージ、足を向こうにぐーっと突き出すイメージで行うとより伸びます。足を向こうに突き出すのはちょっとね難しいと思うので、裏もも膝の裏が伸びてればとりあえず OK です。きつい人は手をこの辺で添えてるだけでももちろん OK です。呼吸止めないようにしましょう。 OK。 そしたらね右足伸ばしたままでなるべく股関節開きましょう。で今度真正面に体倒していきます。右の内もも伸びる感覚あれば OK です。つま先がこう倒れてしまってもいいんですが、なるべく真上向けた方が内ももはよく伸びます。ただ無理してもね仕方ないので痛気持ちいいぐらいで内もも伸ばしましょう。呼吸止めないようにしましょう。この膝のあたりとかねこうピーンと嫌な感じがする方はそこをちょっとね軽くマッサージしたりさすったりすると嫌な感じ抜けると思います。OK。 じゃあこれで足の長さチェックやってみましょう。これでピッてやると分かります？右足めちゃめちゃ伸びたんです。皆さんどうですか？変化出てますか？このまま左足もやっていきますよ。そしたらあぐらの状態にしてこの左足を右こっちに持ってきます。でこの左足をお腹にグッとつけます。左のお尻伸びる感覚あれば OK です。どうでしょう？伸びますか？
なるべくピンと姿勢正すとね、より伸びます。この足きつい人は、こうやって前に出してでも OK です。左のお尻が伸びれば結論それで正解です。呼吸止めないようにして、肩はね、力入れすぎないようにしましょう。よし、OK。そしたら次は、左足を両手で持ち上げます。こんな感じです。で、左右に揺らしてきます。余裕がある人はこんな感じでね、肘にかけて、なるべく高い位置で揺らすといいですが、硬い人はね、これできないと思うので、こうやって足持って、この辺で揺らすだけでも OK。呼吸は止めないで、肩、力入れすぎないようにしてくださいね。きつかったらね、サボりでも OK。再生速度変えてね、自分のペースでやってもいいです。サボりながらズボラに乾燥しましょう。よし、OK。そしたら次は、あぐらの状態から左足をちょっと前に出して、体正面に倒していきます。左のお尻伸びる感覚、皆さんどうですか？ありますか？これもね、理想はおでこが床につくことです。最低でもね、肘は床についてほしい。皆さんどうでしょうか？最初に足の長さチェックしたんですが、左右差あった方は、この動画終わった後にね、短い方の足だけもう一回やってあげるとね、左右のバランス整うと思います。OK。そしたら次、左足伸ばしましょう。で、左足の方に向かって体を倒していきます。左の裏もも、膝の裏、伸びる感覚あれば OK です。余裕ある人は手でつま先掴みましょう。まだ余裕ある人は、先ほどお伝えしたように、かかとをね、奥にぐーっと突き出すと、より膝の裏、裏もも伸びます。ただね、かかと突き出すの結構難しいので、膝の裏、裏もも伸びてれば結論、それで OK です。頑張って呼吸止めないで、肩力入れないでくださいね。よっしゃ、OK。そしたら、左足伸ばしたまま、なるべくね、股関節広げます。で、そのまま体正面に倒しましょう。今度は左の内ももをストレッチしていきます。つま先倒れてもいいですが、なるべく真上向けておきましょう。左の内ももがね、伸びれば OK です。これ終わったらね、左右、両方とも足がね、伸びたの実感できるんで楽しみにしててください。あとどうでもいいんですけど、今日の T シャツはですね、どん兵衛じゃなくて、のんべえです。はい、失礼しました。面白くないですね。呼吸止めないで頑張って。よっしゃ、オッケー。じゃあ最後、もう一回開脚してみましょう。いけるとこまで開脚して、ゆっくり前倒れましょう。理想は120度以上開いて、おでこが床につくこと。僕はね、さっき90度だったのが、だいぶ開きやすくなって、体も前に倒れるようになりました。皆さんどうでしょう？開脚行くようになりましたか？呼吸は止めないで。でね、このストレッチは物足りない方、これ追加でやったらさらに足伸びるよってやつを概要欄貼っておくので、ぜひ追加でやってみてくださいね。呼吸止めないで。できる限り前倒れましょう。頑張れ頑張れ。最後に一緒に足の長さチェックしますからね。オッケー。そしたらもう一回足伸ばして座りましょう。僕はですね、左右両方ともこれで揃いました。皆さんどうですか？変化をコメントでぜひ教えてください。身長も伸びますのでね、測れる人測ってみてください。お疲れ様でした。股関節を開く、膝を伸ばす。股関節を開く、膝を伸ばす。これを繰り返しましょう。ポイントはゆっくりでも良いので、股関節をしっかり開いて、膝を伸ばすときは膝同士をしっかりつけることです。主に内ももの筋肉を使っています。この動画はダイエットしたいけど運動しても続かない、ジムに行く時間がない、食事制限はできないけどダイエットがしたい、そんな方向けに作っています。一緒に頑張っていきましょう。次は足を浮かせて股関節を外に開いた状態で膝をパタパタさせます。主に内ももと裏ももに効きます。余裕がある人は少しお尻を持ち上げると下っ腹にも効いてきます。ズボラストレッチは寝たまま行うストレッチが基本となってます。
なぜかというと、立ったり座ったりした方が効果的な場合がもちろんあるんですが、僕がストレッチトレーナーを9年間やった中で、寝たままのストレッチが一番習慣化しやすいと気づいたんです。次は股関節付け根や下っ腹を使って片足ずつ上げていきます。膝を伸ばす方の足は前ももを使ってしっかり膝を伸ばしきりましょう。膝上の肉を撃退できます。足を上げるときは前ももを使わず下っ腹を使うイメージでしっかり高く上げましょう。もしきつい人は下の足は床につけておいても大丈夫です。この動画は後半にかけてゆっくりペースアップしていきます。前半はゆっくり簡単な準備運動のイメージです。次は両膝を曲げた状態で股関節を左右に倒していきます。外ももが床につくぐらいしっかり倒しましょう。骨盤が多少浮いてしまっても問題ありません。なぜ20分の動画を作ったかというと、皆さんの体をなりづらい体に変えたいからです。気になる部分だけ伸ばしてその場でむくみ解消とか楽になったりはするんですが、太りづらい体、太ももがむくみづらい体にするには全身やる必要があります。次は少し難しいです。つま先上げる、かかと上げる、お尻を浮かせる。つま先上げる、かかと上げる、お尻を浮かせる。これを繰り返していきましょう。急がなくていいので、つま先、かかと、お尻、自分が上げれる範囲でしっかり高く上げるように意識しましょう。全身をストレッチする理由としては、例えば反り腰だけでもいろいろな原因があります。ヒールばかり履いていて前ももばかり使って前重心になってしまう。お腹に脂肪がついたことによって骨盤が前に倒れてしまう等があります。すべてを解消する必要があります。次はできる限り膝を伸ばしたまま股関節付け根や下っ腹を使って片足ずつ上げていきましょう。前ももに力が入らないように意識して行いましょう。なぜ前ももを使わないように意識するかというと、前ももが太くなる原因のほとんどは使いすぎです。例えば前に向かって歩くときや階段を上るときも、個人的には下っ腹や股関節付け根の筋肉を使ってほしいです。でも下っ腹や股関節付け根が筋力不足だったりして前ももばっかりに頼ってしまう人がほとんどです。次は休憩も兼ねて両手を万歳しましょう。脇の下やお腹の筋肉が伸びると思います。余裕があればできるだけ遠くに向かって手を伸ばすイメージです。背中を丸めて猫背になって座る人はずっと腹筋が縮まりっぱなしです。しっかり手を高く上げて腹筋を伸ばしてあげると姿勢も良くなると思います。もしもやり方がわからないと疑問点があればコメントいただければ必ずお返しいたします。次は足を真横に上げるイメージです。前ももを使うというよりもお尻の横、大天使のあたりを使ってしっかり足を上げましょう。高く上げると脇腹にも効きます。もしも余裕がある人は肘と膝をタッチしてみましょう。こんな感じです。こうするとかなり脇腹にも効いてきます。下っ腹をへこませるには下っ腹の筋肉だけではなくて脇腹も鍛える必要があります。できる限り高く足を上げましょう。脇腹の筋肉を使ったので、次は脇腹のストレッチを行っていきます。両足を揃えた状態で右に倒しましょう。左手は左斜め上に向かって伸ばすと良いと思います。左のお腹、背中が伸びていれば大丈夫です。この時に左手が内側にねじれてしまう人は猫背の原因になります。しっかり外向けましょう。胸から腕にかけても伸びる感覚があると思います。あまり伸びる感覚がないという人は僕と同じように股関節曲げた状態でしっかりねじってみましょう。この方が伸びる感覚があると思います。
次は左向きにねじっていきましょう。膝を曲げたまま左に倒していきましょう。この時に膝同士はしっかりつけておきましょう。右手は斜め上に伸ばしましょう。まだ前半戦なので緩めのストレッチになってます。後半にかけてもう少しきつい動きをするので無理せず一緒に頑張っていきましょう。下っ腹だけではなくてくびれを作りたい方はこの脇腹のストレッチが大事になってきます。ここが硬いと血流が悪くなって脇腹に脂肪がつきやすくなります。一度膝を伸ばしましょう。肩幅よりも少し広めに足を開いていただいて、その状態で股関節をねじります。股関節の付け根から内外にしっかりねじっていきましょう。股関節が硬い人にとってはこれも結構難しくて、つま先だけ動かしてしまう人がいるかもしれません。もっとゆっくりでもいいので股関節の付け根から動かすことを意識して行いましょう。次から少しずつきつめになってきます。まずは右足だけ高く上げて大きくくるくる回しましょう。できる限り膝は伸ばしておくと良いと思います。股関節の付け根から動かすことを意識して行いましょう。慣れてきたら反対回しも行いましょう。できる限り大きく膝は曲げないようにしましょう。もしも腰が反って痛みが出る人は左足を曲げても大丈夫です。左足も行っていきましょう。足を上げて股関節から大きく動かしていきましょう。太もも周りとお尻、股関節付け根に効いてきます。ポイントは普段動かさない範囲で大きく動かすことです。うまく体が使えている人は股関節の付け根や下っ腹にも効いてくると思います。結構きついと思うのですが、息を止めないように深呼吸しながら頑張りましょう。次は両足を上げた状態で内ももを使います。この状態を作って内ももをタッチしていきます。足を上げるというよりもお尻を浮かせる意識で行うと下っ腹にもかなり効いてきます。ガニ股だったり内ももの筋肉が弱い人は膝と膝をつけるのがかなりきついかもしれません。しっかり膝と膝がつくように内ももを使いましょう。腰に痛みが出る人はお尻のあたりにクッションか枕を入れるか自分の手を入れるとお尻が上がって腰への負担が減ります。次は両足を持ち上げた状態で膝をパタパタ動かします。かかとを裏ももにタッチするイメージで行いましょう。裏ももやふくらはぎの筋肉を動かしたいのですが、お尻を少し浮かせるようにすると下っ腹にも効いてきます。下っ腹、裏もも、ふくらはぎの3点セットです。結構きついですが一緒に最後まで頑張りましょう。もしきつかったら残り10秒休憩しましょう。あと5秒です。5、4、3、2、1、OK です。次の種目に行きましょう。寝返りを打つイメージで横向きになりましょう。左右どちら向きでも大丈夫です。下の足を少し曲げて安定した状態を作って、上の足を真上に上げていきましょう。外ももというよりも外ももの付け根、お尻の横側をしっかり使っていきましょう。ゆっくりでいいのでできる限り高く足を上げると効果的です。しっかり高くまで上げると脇腹にも効果的です。速いペースで行うよりも普段動かさない範囲まで大きく動かすことの方が大切です。
次は横向きのまま前もものストレッチを行います。皆さんに見えやすいように少し向きを変えます。足首を手で掴んで少し後ろに引きましょう。上の足の前ももが伸びます。下の足は少し曲げておいた方が安定すると思います。体よりも少し後ろまで足が下がるようにすると股関節付け根の方まで伸びます。少し角度を変えて股関節を内にねじってみたり、逆に外に入れてみたりすると伸びる向きが変わります。いろんな向きで硬い位置を探してしっかり伸ばしましょう。また見えやすいように少し向きを変えますね。横向きに寝たまま上の足を上げてくるくる回しましょう。これも外ももの付け根、お尻の横側ですね、使うイメージで行いましょう。こう大天使のあたりが動いていれば OK です。できる限り大きく回していきましょう。上から重力がかかっているので見た目以上にきついと思います。一緒に頑張りましょう。もう半分以上終わってきました。次は横向きのままで股関節を回しましょう。下の足は曲げておいて上の足の股関節を大きく回しましょう。股関節が硬い人はこれだけでも結構きついと思います。ゆっくり大きく回すように意識しましょう。スマホを手に持って見ながらやってもいいですし、床に置いてもらっても大丈夫です。楽な方法で行いましょう。どうしても慣れてくると無意識に動きが小さくなるので、最後まで大きく回すように意識し続けましょう。次は反対向きになりましょう。皆さんは寝返りを打っていただければ大丈夫です。下の足を曲げて上の足を真横に上げていきましょう。この20分動画をずっと上向きに寝たまま行ってもよかったのですが、反り腰で腰痛持ちの方だったりすると腰に負担がかかるので、あえて途中で横向きを入れてます。最近すごい嬉しいコメントをいただきました。以前投稿した開脚の動画で2週間で開脚が30センチ以上開いた人がいました。毎日頑張るとこれぐらい成果が出ます。一緒に頑張りましょう。次は前もものストレッチを行っていきます。見やすいように向きを変えますね。こんな感じで上の足の足首をつかみましょう。少し体の後ろまで足が行くように引っ張りましょう。前ももの筋肉は自転車を漕いでもすごい使いますし、スポーツでも使います。ヒールを履いてるとずっと前重心なので前ももがパンパンになります。しっかりと伸ばしていきましょう。次は横向きのまま上の足をくるくる動かしましょう。膝は伸ばしたままで股関節の付け根から動かすようにしましょう。ズボラストレッチで皆さんにやってほしいことはストレッチの習慣化です。毎日やることがもちろん理想ですが、毎日じゃなくても大丈夫です。気が向いた時、余裕がある時だけでもいいんです。まずはストレッチ0だった生活からストレッチ1を作り出しましょう。ゆるーく一緒に頑張りましょう。次で横向きはラスト種目です。股関節を大きく回していきましょう。ストレッチができない日があるとすごい罪悪感を持ってしまう人がいるのですが、大丈夫です。なんなら僕もこの動画は昨日撮影したので今日はストレッチしてません。まずは週に1回でも大丈夫です。習慣にしていくと疲れづらくなったり、太ももが細くなったり、体重が落ちたり、姿勢が良くなったりといいことばっかりです。どんな些細な質問でもお答えしますので、遠慮なくコメントいただければと思います。
次はうつ伏せに戻ってお腹のストレッチをしていきます。両肘をついて上半身を少し反らせましょう。お腹の前あたりが伸びていれば大丈夫です。あんまり伸びる感覚がないという人は少し顎を上にぐーっと上げてみましょう。伸びる感覚が出てくると思います。首が前に入ったり猫背が気になる方は、僕みたいにこう首をね左右に斜め上に動かすと首の前側が伸びて、これでもお腹が伸びる感覚ない人は手のひらをついて上半身をもっとぐーっと反らせましょう。腰痛い人は負担かかるので気をつけましょう。次はうつ伏せに寝たまま足をパタパタ動かします。かかとをお尻にタッチする感じです。裏ももの筋肉を使っています。もしも裏ももの筋肉使っている感覚ない人はどちらかの手で裏もも触ってみましょう。触って裏ももが動いていれば使えている証拠です。リズムよくやってみましょう。これも早くやるというよりも普段動かさない範囲まで足を使うことの方が大切です。裏ももを意識しながらしっかり膝を曲げると良いと思います。次は片足ずつ足を上げていきます。左の股関節を外に開いて右足を上げます。右の裏ももの付け根、お尻あたりを使って右足を上げましょう。左の股関節がこんなに開かないという人は骨盤と床の間、隙間があっても大丈夫です。右の裏もも付け根を動かすことが目的です。頑張って足を上げようとすると腰が反ってしまって負担になる可能性があります。無理ない範囲で行っていきましょう。そのまま反対の足も行いましょう。右の股関節を外に開いて左足を上げましょう。左のお尻、裏ももの付け根を使うイメージです。裏ももやお尻はこうやって後ろに蹴り出す動きで使うんですね。だから運動不足の人はあまり使う機会がないんです。もしかしたら裏ももを使う感覚がわからない人もいるかもしれません。裏ももに手を当てて裏ももが動いてるなと実感してみましょう。次はプランクをしていきます。両肘をついて膝も浮かせましょう。頭からかかとが一直線になるように意識しましょう。もしも辛い人は膝をついても大丈夫です。もしも余裕がある人は僕と同じように足を真横に上げましょう。腹筋だけじゃなくて脇腹にも効いてきます。かなりきついと思うので今から10秒休憩しても大丈夫です。次はうつ伏せに寝ていただいてお腹から股関節付け根伸ばします。左足を右後ろに向かってぐーっとねじりましょう。骨盤からねじるイメージです。まだ余裕がある人はつま先をできるだけ体から遠くの方に伸ばすイメージで行ってみましょう。かなり伸びてくると思います。そのまま反対の足も行いましょう。右足を骨盤から浮かせて左の後ろにぐーっとねじりましょう。腰が反ってしまって痛みが出る人は腰からねじってるかもしれません。骨盤を浮かせて骨盤からねじる意識で行ってみましょう。普段絶対しない動きなのでくびれや下っ腹へこませるのはかなり重要です。股関節付け根も伸びるので前ももばっかり使って前ももが筋肉太りしている人にも効果的なストレッチとなってます。最後は上向きに寝ていただいてドローインをしていきます。僕が解説しますので特にスマホ見なくても大丈夫です。リラックスして上向きに寝ましょう。
限界までお腹を大きく膨らませて、口からふーっと吐いてお腹を限界までへこませましょう。鼻から吸ってお腹を限界まで膨らませて、口から吐いてお腹をへこませる。これを繰り返していきましょう。あと40秒です。お腹をぐーっとへこませるので、お腹のインナーマッスルを使います。今日も最後まで動画を実践していただき本当にありがとうございます。20分少し長かったでしょうか。ここはすごい僕気になるので、長かった、短かった、ちょうどいい、コメントで感想いただけると今後の参考になるのですごく助かります。ストレッチトレーナーとして僕の本心では30分から1時間ぐらいの動画を本当は出したいです。その方が絶対効果出ます。Twitter、インスタ、TikTok も毎日更新してます。URL は概要欄とコメントに貼っておきます。今日もお疲れ様でした。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。明日も投稿しますので一緒に頑張りましょう。